こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスピックでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。第27回書店フェスティバル参加者たちがダライラマ法王に特別謁見しました。弁髪林主席大臣は、チベットオペラの存続はダライラマ法王のおかげであると述べました。中央チベット政権はパンチェンラマ11世の35回目の誕生日を祝いました。憲法スナムデンベル議長はアヨディアのランマンディルに参拝しました。ベルギー連邦議会はパンチェンラマ11世の即時釈放を要請しました。チベット博物館はヨーロッパでのチベット人権擁護を兼ねた巡回展を終了しました。チベット事務所ベルギーはゾクチェンゲレク・バルバリンの17周年記念式典に出席しました。今週月曜日、第27回書店フェスティバルに参加した353人のオペラグループのメンバーが、いくつかのチベット人居住区からここダラムサラのチベット寺院の中庭に集まり、ダライラマ法王に特別謁見しました。法王はグルベの挨拶の中でご自身がラサに住んでいた頃、書店オペラフェスティバルがお気に入りの祝日の一つだったと振り返りました。法王はチベットにいるチベット人たちの勇気と決意を称賛され、またあらゆる方法で支援することにより、チベットの人々の精神を高揚させるよう、今後も努めていきたいと述べられました。今週月曜日、ペンバツン主席大臣は第27回チベット書店フェスティバルの閉会式に主賓として出席し、基調講演の中で亡命先でのどんな困難にもかかわらず続いているチベットオペラの起源、発展、種類を簡潔に説明しました。また、ダライラマ法王の特別なご配慮とご加護のおかげで、ハモやオペラの伝統はこれまで反映してきたと述べ、法の崇高な動機に従って内閣はラモの伝統を含むチベットの豊かでユニークな遺産の保護に尽力していると語りました。今週木曜日、中央チベット政権は、パンチェンリンボチェ受前天人権で、イシチレプンゾパルサンブ11世の35回目の誕生日を記念して祝いました。公式記念式典には国会議員でエストニア議会チベットグループ議長のジュ・カレレド氏率いるエストニア議会代表団、国会議員で前議長のヘン・ポルアス氏、国会議員のタルムタム氏、元国会議員のアンドレス・ヘルケル氏、チャシルンプ寺院のキャブジ・シチェブリンボチェ住職、セチョブリントゥク・テンジンゲレクリンボチェ、ラダック仏教協会会長代理のツワンドジェ氏らが出席しました。内閣とチベット亡命議会は声明でパンチェンラマ11世の即時釈放を求め、また中国共産党に対しパンチェンラマ11世とその家族の真実の状況を明らかにするよう改めて要請しました。昨日早朝、エストニア国会代表団がダライラマ法王に謁見しました。Also immense help to increase thinking power. That's very important, very useful. Whether believe in religion or not, simply everything when we come across thinking, investigate, we never accept whatever people say. We always thinking. 記念式典の後、エストニア代表団による記者会見とチャシルンポ寺院の住職であるキャブジェ・セジャブリンボチェ、
キソイのツジョグリン・チュク・テンジンゲレグリンボチェおよびラダ仏教協会の代理会長であり、ラダ仏教協会青年部の会長であるサワンド JC による合同記者会見が行われました。この会見で代表団はパンチェラマ11世の即時釈放を求め、外国政府、国際連合、国際社会に対して中国にいる各国の大使にパンチェラマ11世との面会を要請し、その所在地と安全を確認する内容を可決するよう呼びかけました。今週月曜日、チベット亡命議会のケンポスナムデンベル議長がアヨディアを訪れ、サルーガットのアルティプージャプログラムに参加し、この地域の文化的、精神的伝統に対する敬意を示しました。この行事には多くの高官が出席し、その場は特別な雰囲気に包まれ、重要な場面となりました。今週火曜日、ケンポスナムデンベル議長はアヨディアのラムマンディルでシュリラム神に参拝し、このイベントを企画してくれた主催者に感謝の意を表し、宗教的共和と世界平和、そしてインドとチベットの相変わらぬ友好のために祈りを捧げました。パンチェン原理中期に魔法をいわゆるパンチェンラマ11世の35回目の誕生日に際し、ベルギー連邦議会外交委員会の議長であるエルス・バンホフ氏と副議長であるサムエル・コゴラティ氏は共同声明を発表しました。声明ではパンチェラマ11世の29年にわたる強制思想を非難し、その家族、教師、その他の政治犯とともに即時釈放するよう求めています。また、中国当局に対し中国政府の干渉を受けることなく、チベット人の信教の自由とダレイラマ法14世を含む宗教指導者の生まれ変わりを選ぶ権利を尊重するよう求めました。中央チベット政権のチベット博物館は4月14日、イタリアでの1週間の巡回展ツアーを終了しました。巡回展ツアーは4月8日にローマのサピエンザ大学で始まり、その後ローマのガエタノでサンクティス高校でチベット人権擁護に関する対話セッションが行われ、200人の生徒が参加しました。チベット博物館チームはサラ・ズッカリ・パラツォ・ジュスティニアニと呼ばれる共和国元老院でアンドレア・ディ・プリアモ氏が主導した会議にも参加しました。チベット人権擁護活動圏巡回展はトリノで継続され、50人の支援者が参加したバティーニュでカノーサのラカッサ・デル・チベットでの集会で幕を閉じ、チベットの人権擁護と文化保護に対して責任を持って関与することへの約束を再確認しました。チベット博物館はチベット事務所ジュネーブと GSFT との協力のもと、ジュネーブでダレイラマ法の伝記と故郷への遠い眼差しと題した巡回展を開催し、チベット文化の振興と世界的な人権擁護活動における重要な節目となりました。この巡回展はチューリヒとフランクフルトでも開催されました。カトマンズのチベット事務所は4月14日と15日の両日、同事務所の関連施設であるヒマラヤ仏教図書館文化センターにおいて、元大臣のケッテリンボチェが構成、編纂した教科書、ロセル・ギュゲンに関するワークショップを教師向けに開催しました。2日間にわたるイベントの開幕式には、ナオミ福祉事務所のツェブリ・ロパンチュク代表が出席しました。ワークショップの開会式には、チベット事務所長官、カトマンズ在住の元チベット人国会議員、チベット人定住担当課、地元チベット人議会議長、地域チベット人自由運動議長、地元チベット人学校や総員の責任者、チベット人 NGO の代表を含む約70名の出席者が参加しました。チベット事務所ベルギーのチネワンデュ書記は4月20日、ベルギーのナミュール市フロレンヌで開催されたダマシティ第17回創立記念式典に出席しました。ダマシティは毎年オープンドアと呼ばれる創立記念日を祝っており、ロチェンランやパトゥリンボチェ、ロブンチャンバンノゲシやロブンツリンゴンボシらの臨席のもと、チベット文化と精神性の活動で構成されています。パトルリンポチェのセンターは地元の人々からの評判が高く、リンポチェのセンターでは毎年チベット週末語学学校の子どもたちのサンマーキャンプも開催されています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。